秘密基地フェガムソースハッチーでございます。今回はね、チャレンジカップということでね、やっていきたいと思うんですけれども、まあ、G3 芝2000っていうとね、ちょっとローカルっぽい条件にも見えるんだけれども、まあでもね、ここを勝って、次出世していくという馬がね、ちょいちょいいるんだよね。まあ、例えば、まあ、おととしはね、ここ勝って、まあ、その後、そのまんまっていうのは、秋華賞除外になって、その日の条件戦勝って、チャレンジカップ勝って、大阪杯勝って、なんだったっけ、レイパパレ、そうレイパパレで、去年も同じコースでやってきて、まあ去年勝ったソーバリアントに負けた、ジェンティルドンナの子、なんだったっけ、今年のエリザベス女王杯勝ったよね、ということでね、いやもう思い出す前に次の話題いっちゃうけども、まあそんなわけで、今年はと思ったら主だった3歳馬がおらん、そういうこう上り馬の3歳馬がおらん、代わりに去年勝った馬また出てきた、オルフェーブルの子。オルフェーブルの子がね、3歳で11月12月のね、コバの重賞を勝って、よっしゃと思ったら、その後1年振るわずにもう1回勝って仕切り直しってパターンあったなと思って、オーソリティそうだったなって思って、あいつその後ジャパンカップでも連帯したし、海外でも勝ったし、案外飛躍のパターンちゃうかってことでね、今回思ってんだけれども、というわけで今回の馬券作戦キーワードは、もうこの馬場、この血統ってことで、もう11月12月寒くなってくるとね、力のいる馬場、洋芝メインのね馬場になってきて、まあ、それこそねディクタスの系統とかね、古く言えばね、まあ、ゴールデンサッシュの系統、サッカーボーイ3区とか、その辺ね結構来るんだよね、うん来るんだよね、ということでね、この血統ですよ。でまあ本命視されていて、もうあとはもうだったら信じてね、紐でちょっと工夫するしかないよねっていう感じになっております。まあ、というわけで今回の馬券のポイント、まあ期待馬なのでね、もう相手関係はもう今年は楽です。血統もねいいです。なのであとはね、もう紐狙い、紐のポイントは、まあ筋量だったり距離だったり、前走敗因が明らかで、まあトータルで見ればこの筋量今回の条件だったら構想するんちゃうっていう条件を満たしてる。でも前走とかね、前々走あたりで大きく1回負けてて人気を落としてくれそうな、そういうね、あの紐割れをすぐ誘発しそうな馬っていうのはたくさんいるんでね、まあ、なので軸はもう仕方がない、そして紐割れ狙いというような、ね、馬券でいきたいと思っております。なので今回の買い目はこんな感じ、もう一着固定、オルフェーブルってこれ信じていきます、これ信じていきますって感じでね、一着固定で、まあ紐もね、まあそこそこ上位人気拾ってるけどね、下位人気まで拾える感じで、まあ下位人気こうやって拾って、まあその結果ね、紐割れしてくれたら比較的大きな馬券ボーナスダブルアップチャンスみたいな感じでね、やっていきたいなというふうに思っている次第でございます。まあ、というわけで上からいきましょう。まずはね、軸馬、まあ、ネット競馬想定1万人気です。ソーバリアント、休み明けの前走、まあね、せっかく去年チャレンジカップ買っていくぞっていうところで一旦怪我してしまっての休み明けになったオールカマー、ところがまた大敗したんですね。仕方がない、辛抱サイドってことでね、まあこの負けは引きずらないんですよ。辛抱サイド明けの馬は買いみたいな馬券法則もあるぐらいで、まあ、要はね、ちょっとこう一回止まっちゃったから、まあ、しっかりリフレッシュして立て直そうみたいなところがね、プラスに働く条件なんですね。まあ、そうなってくると、まあ、辛抱サイド明けの馬は買いというね、回収率の高さからも今回は、まあ、なおのこと軸で硬いだろうということでね、まあ、メインで考えていきたいなと。軸でね、去年の勝ち馬、まあ、筋量が増える点だけが不安要素ですが、まあ、去年と比べてね、負担重量2キロ増えます。まあ、そこだけがね、間違えた、重量は1キロ増えます。2000m だからね。まあそんなわけでね、そう、この負担重量の話はチャンピオンズカップの方でね、大事になってくるからね。まあこの馬軸でいきたいと思います。まあそして想定2番人気ヒンドゥータイムズ、ここ3戦の着差を見ると 2,3 馬身のところではね、ゴールできてる。紐として狙うにはね、まあ差のない競馬が続いてるぞって言えるところ、まあ特に去年京都大賞典、今年の京都大賞典ね、例年最近やっぱり毎日王冠があって京都大賞典があって、まあそれぞれこっからあと使える重賞レースは、まあローテ考えたら最近の
使い方だと京都大賞典使ってもう一個使ってこの秋終わりかなみたいになるってことは、まあ、G1 に向けてのステップレースってなってくるとね、毎日王冠と京都大賞典メンツの集まり具合で考えた時に毎日王冠の方にねやっぱりメンバー集まるんだよねという傾向がね近年続いています。まあそんな中で京都大賞典でしかも負けた馬って思いがちなんですが、ただ今年の京都大賞典勝ち馬がねジャパンカップ勝っちゃったからね、おかげで馬券外しちゃったからねっていうのはあるんだけれども、まあジャパンカップ勝ったあたり、まあ、京都大賞典例年と比べて比較的レベここ最近と比べたらレベルが高かったのかなっていう、まあ昔はねあのトップクラスの馬を使うレース数が多くて京都大賞典、まあ、G1 戦線の前に多く使っていたみたいなこともあってレベルは高かったのが、まあ、逆に G1 を複数使いたかったら京都大賞典はスキップみたいな、ね、流れができてきて、まあ、最近レベル低いかなと思ってたら今年はそうでもなさそうだぞということを考えると、この着差だったら紐には拾っておけると思います。変えていきたいと思います。まあ、そして3番人気ビーアストニッシド、まあスプリングステークスを勝ってね3歳春のねクラシック路線、まあそして菊花賞とクラシック三冠解禁賞素晴らしいですね。最近の馬たちでねこのクラシック三冠を解禁賞できる馬ってのはなかなかいないですからね、まあ、ノーザンファームさんの馬が上位に来ちゃったらまあ逆に今度は秋は天皇賞の方行っちゃったりね、まあ、なかなか出てこないんですが解禁賞は素晴らしいです。ただまあスプリングステークス勝ったもののそこでのねクラシック三冠での内容を見ると3歳トップクラスとは言えないんじゃないかと。最近のクラシックのトライアルをみんながスキップする傾向の中で敗者復活戦的にまあそのトライアル残り2つの中でもどうだかなっていうレベルの方をまあつい勝ってしまった、まあ一応賞金が足りてダービーにも出られてしまった、まあその程度の馬なんじゃないかなって考えた時にさすがにねまあ狙いづらいのかなというところ、もちろんねこのねあの日高の馬でねここのね牧場も結構一旦潰れかけたものの嫁さんがね旦那さん亡くなったのに嫁いできた嫁さんが後を継いで頑張ってみたいなことでねあのこう非常に話題になった牧場、まあ、この牧場がやってるねあの養老牧場の方がねあのウェブでバズりましてね、アドマイヤジャパンがあのヨギボーの CM にとかねあの辺あの非常に話題になっているところではあるんですが、まあ逆に言えばねまあダービー出られたらよかったねっていう程度の牧場、うん、まあここのねあのメンバーの中では一つ見劣りするかなって気はします。まあ、そして4番人気サンレイポケット、まあ、去年は強かったですね。去年はジャパンカップ4着その前が天皇賞4着か、まあ、G1 連続4着でね、まあ、G1 馬の次ぐらいに来てたのがサンレイポケットってみたいな枠でしたけれども、まあ、今年はねもうそもそも G1 もちょっとなっていう感じで、まあ、春先ねちょっと着順も落としてる感じなんだけれども、まあ3着4着5着がどんなレースでも多いタイプみたいな感じで今でもねちゃんとコンスタントに上位争いには加わってきてるんですよね。まあそんな中でここ2戦の敗因を去年と比べてこう下り坂にあるって見るべきか、それともよくよく見たらここ2戦ハンデ戦使って 57.5 勝ってますね、別邸の56だったらやっぱりまだ力残してるんちゃいますのんと見るか、ここの差になってくると思います。まあ、なのでねここ2戦ちょっと着順落とし気味、まあちょっともうお年を召していらして去年 G1 馬の次ぐらいにね G1 天皇賞有馬記ジャパンカップと頑張ったサンレイポケットはもう衰えたんだよって思っている人が多ければ多いほど馬券的には美味しくなるって形でね変えていきたいと思います。まあ、そして6番人気ブラバス、大魔神佐々木の馬でね鞍上がライアンムーアってなってくるとねもうライアンライアンライアンって感じでね突っ込んできてほしいところなんですけれども、前走オープン4着かよそんな馬がここで巻き返すかと思ったら前走ね金曜日だ59とか多分書いてあったんですよね、言っててこう疑わしくなってもう一回見直したもん、59キロ背負ってまあそれでもちゃんと刺してきて4着ですから、まあ十分ね力はある馬、今回56キロで出られますからね、まあ、ならば問題あるまいということでね、あの大魔神佐々木がムーアを手配してきたということで期待をしてもいいんじゃないかなと。まあこの品系ってのはねあの大魔神佐々木の品系でもういろいろこう長くこう頑張ってくれてますから、
横浜ベイスターズにね戻って監督とかっていう風にね変に考えないためにもねここは頑張ってもらいたいと思います。まあ、そして8番人気エヒト、まあ、夏の福島七夕賞の勝ち馬ってことでね、まあ、比較的勝ち時計も、ね、優秀でしたね。まあ、ただその後の新潟記念で大敗してるんですが、まあ、ここはねやっぱ金魚の影響ってあったと思います。まあ、オープンインしてきてから3戦目54キロのハンデ戦で重賞勝って、まあ、そうするとね重賞勝ったってことで次のハンデ戦57勝負ことに当然なるんですね。まあ、そこからまあ今回、また56キロ金魚1キロ減ります。まあ、そしてまあ、休み明けが得意なタイプ2戦目っていうのが逆にね2走目泣くタイプですね。なので七夕賞休み明けで勝って新潟記念2戦目で負けてます。まあ、休み明け得意なタイプって考えた時にも、まあ、ここはね一つ狙いどころになってくるんじゃないかなと。まあ、父ルーラーシップ、母の父ディープインパクト、馬場が渋ったりね力がいる馬場、洋芝のねこの時期っていうのは得意とする血統ですから、まあ、勝ち上がり去年の12月の阪神開催で勝ってオープン入り、しかもねこの時ね2馬身半3馬身差圧勝でしたね。まあ、そう考えると、まあ、0.5 秒差圧勝だったっていうこのね柱を見ても、まあ、この暮れの阪神に適性があるんじゃないかな。しかも芝2000、まあ、そう考えてもここは買いでいけると思います。まあ、そして10番人気エアファンディタン、まあ、前走もね差のない4着に来ています。まあ、そしてね阪神では安定した成績っていうことを考えると、まあ、ここでね金量的にもここは、まあ、前走と比べて1キロ減ってくる。まあ、その前のね関谷記念もね末足見せてますからね、差のない競馬はできてますから、まあ、56キロって金量であれば1009とやり合えるんじゃないかなというところでね、まあ、この馬も準オープンの勝ち上がりが去年10月の阪神、そしてオープン初勝利が2月の阪神ってことでね、まあ、この開催の立て込んでる阪神競馬場、まあ、得意としている馬ですから、まあ、これもね非常に狙いどころになってくると思います。まあ、以上ね軸1頭紐5点ですね。こっちの方は、まあ、3連単1着固定で、これね1番人気軸にしといてねマルチとか言い出してね、1番人気が3着飛んでるのに的中マーク打ったりとかね、そういう格好悪いまでだけはしないようにしようと思ってたら的中マークがなかなか打てなくて大苦戦してますけどね。まあ、そんな感じで今回もやっていきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。以上ハッチーでした。